えて体っぽん。ゲップの秘密大解ノーポン、さっきの、なーに、お腹にカエルでも飼ってるの？聞かれちゃったか。あは、ただのゲップだよ。ゲップ？本当に？ほんとだよ。食べるとき空気も一緒に飲み込んじゃって、それがイカられるんだ。それがゲップの正体なの。へえ、空気なんだ。次はもう少し上品にしてよ。わかったよ。でも、ゲップは空気を外に出すのに必要なことなんだ。そうなんだ。じゃあ、私もゲップをたくさんしちゃおっと。それはさすがにマナーが悪いと思うよ。